よ、ほら、全然です。はい、今日はですね、こちらを買っちゃいましたということで、開けていきましょう。何を買ったかというと、バランススクーター、まあ、ミニセグウェイみたいな感じなのを買いました。で、これに乗りながらオズモアクションとか DJI ロニ S 持って撮影するとかなり滑らかになるので、こちらを買いました。一回ロボットさんのところで練習して一回も焦げずに乗れたんで、俺は乗れそうだと思って買いました。メイドインチャイナですけどね、これを買いました。はい、ということで早速開けましょう。こちら充電器になりますね。充電器と充電用のケーブル入ってます。おお、ありました。こんな感じで入ってます。ちょっと重いんで、はい、こんな感じでちょっとどけるとあれやけど、こんな感じになってますね。こんな感じでこれ足に乗って移動できる感じになります。ということで、まずはすげえな。まあここで電源押すみたいなんで起動してみます。お、つきました。ここに電池残量マークが、これで乗れるんで、足で乗るとあれか、体重で動く、こんな感じに。こんな感じですね。これ上手くなればバックとかこうやってできるんで、これちょっと練習していきたいと思います。はい、ってことでこんな感じでちょっといろいろ練習していきたいと思います。はい、今日はバランススクーター、ミニセグウェイみたいなやつを買いました。はい、ご視聴ありがとうございました。